はい、こんにちは。今日は、珍しく APS、をちょっと打ってみたいと思います。APS の中で、一番私が不得意としている、全部得意じゃないんですけども、一番不得意としている、プレート競技をちょっとやってみたいと思います。で、正式なプレートのターゲットはここにはないんですけども、自動起き上がりターゲットがあるので、プレート競技用の3センチの的をつけて、それで練習してみたいと思います。距離は6メートルの距離なので、ちょっと、視界から外れてしまうかもしれませんけども、あのターゲットが倒れるのを見てください。うまく倒れるかな。はい、プレート競技というのは、3秒で1回、打つ、競技です。こういうあのインターネットで、YouTube で、こういう練習用の、動画を載せてる人がいらっしゃるので、それをちょっと利用させてもらおうかなと思います。3秒間で1回ずつ打って、それを5本、15回打ちます。では始めてみたいと思います。はい、1列、5枚ターゲットがあって、今1回終わったような形になっています。今のところ満車です。外した。
今、あ、何分だった。今、もう始まった。もう始まった。今、8枚ですね、当たったのは。3回した。はい、以上のような結果になりました。15回中、3枚外したので、トータル12枚、当てることができました。1枚につき4点なので、これ満車すると60点なんですけども、12枚なので48点という形になりました。以前よりはなんか当てられるようになったのかなと思うんです。ちょっと距離が少しだけ短いのかもしれません。ちょっと正式なターゲットでもないので、実際はどうなのかちょっと分かんないですけども、少しは当てられるようになってきたのかなって思います。はい。APS の競技は本来は年に1回本大会があって、その他、各方面で、記録会とか行うんですけども、今年は物軒並み、中止になってしまって、正式の競技はないんですけども、その代わりといってはなんですけども、ブルズアイマッチ200というのが、都合今3回、開催されていて、私もそれぞれ参加はしているんですけども、ブルズアイマッチはあくまでも例のターゲットに当てるだけなので、本来は APS カップというのは3種類の競技があって、今のブルズアイ、それから今打ったプレート競技、それともう一つがシルエットという競技があるんですけども、その3種類の競技を競って、点数を競う競技です。で、会場の雰囲気は独特で、かなり、ちょっと、もう緊張しちゃっていつもダメになっちゃうんですけども、今度来年開催された時は少し、リラックスした気持ちで参加できればいいかなと思います。はい。今日はこんな感じでした。また、動画をアップしますので、よろしくお願いいたします。それではまた。